8寝るぞ。おいしい？8、朝だよ。ご飯。8、おはよう。はい、ご飯食べよう。ご飯。はい、ご飯。はい、おはようみんな。8、よ。1号。じゃあご飯食べて散歩行って入浴剤買ったらお風呂で。お疲れ。ちょっとごまちゃん用に残しておきたいの。よし、8、頑張ろう。行こう。違う違う。落ち着く。はい。抱っこ。8だ。抱っこするよ。よし。頑張るか。大丈夫大丈夫。はい、大丈夫。ここまでにしよう。半身浴でいいよ。よしよしよし。大丈夫。大丈夫。のりいるから。これ俺しか入ってないから。お尻洗えればいいから。うん。はい、はい、いいか。
疲れ。8。頑張った。よし。8。何あげようか。